人は無限に無限を感じたいというか永遠に生きたいという生存欲求っていうのが根底にあるので、この永遠を感じるためになぜか目が思考が外側に向かっていってしまうわけですよ。だけどそれは間違っていないんですけど、外側にというふうに例えば自分を探しててもいい、何でもいいんです。何か見つけるものを見つけたいと思って外側に思考しに行ったりだとか、例えば物理的にも家の外に出たりだとか、県外に、沖縄の若い人でしたら県外に行くとか外国に行くだとか、そういうふうに外側に何かを求めていきたいわけですよ。でそれは根底に生存欲求っていうのがあって、生きたい、なぜかっていうと生きている間だけでしか体験できないものがあるわけなんですね。この地球上にいて今生きている、存在しているだけで体験と影響があるわけ、周りに影響も与えますし自分自身も影響を受けて、で体験していくわけですよ、いろんなもので。まあそれが成長、変化していく、変化している間は体験をしている証拠なので変わらない、どんどん変わっていくんですよ、どんどん変わっていく。で最後変われなくなって止まったものが死ですよね。死だけど、これはステージが変わることで、地球上での体験はもうここで終わりかもしれないんですよ。そこからあとはちょっと僕も体験をしてないでイメージできないんですよね。イメージできない世界をイメージしていこうとする、そのイメージが大切なんですけれども、要は外側に何かを求めていくと永遠なので、実際に宇宙は今でも常に膨張し続けています。赤方変異というそういう法則があったり、ハッブルの法則というので証明されているので、宇宙は未だに膨張しています。で少しずつ冷えていってるんですよ。これは宇宙背景放射っていうのがあるので、その辺でまたご説明する時もあると思うんですけれども、とりあえず宇宙は膨張しているんですよ、どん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 。でその宇宙の中心にいるのか大きな外側にいるのか、その辺は私は分からないですけど、多分どっちでもいいんですよね。中に行けば外から入ってくるし、外側に行けばいつの間にか真ん中に中に入っていく、極大が極小に接している、極小が極大に飲み込まれている、そういう感じなんで、ただ外側に探しに行こうとすると永遠を感じる中虚しくなっていくわけですよ。なぜかって永遠にでかすぎるんで、わからないですよね。しまいにはわからないという答えが出て、わからないという言葉を使わないといけないんですけど、このわからないということはわからないという意味ではなくて、わからないということが分かったという意味なんですよ。これが無知の知ですね。無知の知、これをソクラテスは無知の知と言ったんですけれども、それを結局はそれを伝えようとして弁証法っていう、こうああだこうだって相手に気づきを、これがエデュケーションになって教育引き出す、気づいてもらうようにっていう風にやっていくっていうの、これを現代風に言うとコーチングっていうかもしれないんですけど、その時ですね、じゃあコーチング的に言って結局答えは自分の中にあるわけですよ。答えは自分の中にあるので、その答えを自分の中で探し続けるわけですよね。今度は内側にっていうエネルギーもあるわけですから、これが例えば表だったり裏だったり、自分の内側の方が裏で動いてて行動に現れて現実化させてる方がもしかしたら表なのかもしれないですけど、表ってそんなにあんまり強くないんですよね。表と裏っていうものの話になって、陰陽みたいになりますけど、とりあえず話は戻って内側にで何か探しに行くわけですよ。で
内側に内側に内側に探しに行けば行くほど外側から自分を見てしまうという自分に気づくわけですよ。これがあの我ありっていうやつですよ。我あり、こうあの我思うゆえに我ありっていう、我思う思う我思うなんですけど、本当は思うだけど、思う思うっていうことなんです。思う我っていう主語の愛、愛すらないですね。主語の愛っていうのはあのざっとの意味なんで、あれなんですよ、あれ。私というもの自体は実はまた何かわからないあれなんですよ。だからそれを見てる自分がいるんですよね。見てる自分がいて、そして自分の中をずっと見ていくとまた気づくわけですよ。また気づくわけで、何もないんですよ。中を見ていくと何もない、空っぽだっていうことが分かるんですよね。あ、自分の中には何もなかった、何もないっていう中に全部あったって意味なんですよ。何もない中に、ゼロの中には全部入ってるんですよね。あ、で、あ、俺って何もないじゃんっていうのはどういう意味かっていうと、これはこのこれを空っていうんですよ。空、空っていうんですけれども、この空というのを説明しようとすると、その周りの状空を状況で説明することができるんですね。状況で、それをあの縁起と言います。縁起、縁起というんですよ。要は、まあ釈迦、釈迦が、お釈迦様が、あの月の月を指さして、ある月、月を指さしたっていう話がありますけど、その指を指した方向の向こうに月はないですよね。その月はない、周りに月、状況が月があるというのを決めているんですけれども、ちょっと説明がうまく、要はこの言葉、例えば言葉に意味がなるか、あるかないかっていう話なんですけど、ちょっと悪い言葉を使いますね、あえて。お前はバカだって例えば文章で書いた時に、バカ、バカ、バカっていう言葉に意味があるかというと、言葉にはコミュニケーションツールで言葉っていうのがあるんですけど、実はここに気づけば、この言葉のここに気づけば人生が楽になるというか、言葉にはそんなに、言葉はそんなに力を持ってないんですよ。力を持っているんですけど持ってないんですね。今持っているっていう話と持ってないっていう話と2つをしないといけないので、言葉はあまり力を持ってないんですよ。例えばなぜかっていうと、子供の頃に大好きな女の子にブスっていう、子供の頃に大好きな女の子にブスという、あと大好きな人に死ねという、そういうのって心は本当は大好きだよって言ってるんですよね。大好きだよと、で美しいよとか綺麗だよとか、そういう風に思ってるんですけど、それをついつい感情がマイナスだとプラスかけるマイナスでマイナスにしてしまうわけですよ。言葉がプラスであってもそこにマイナスの感情が働くとプラスかけるマイナスでマイナスになってしまうわけですよ。でただ記号化すると、好きとか嫌いとかブスだと綺麗っていうのは意味がわからない。だから言葉っていうのは止めた、情報として止めた時点でもう本当は変化しようがないし、状況の説明ができなくなるわけですから、もう記号としての役割になるわけですね。記号だから、記号としての役割としたら数字になるんですよ。3は3だし5は5みたいな決まりなんですよね。決まりになってしまうんですよ。けど動かしてある間はこうやって、振動がある間は波動っていうんですけど、そこに状況が起こるので、例えばニコニコしながら自分の子供のことを、こいつ本当にバカだな、可愛いなって言った場合は、このバカっていうのはバカ可愛いって、とっても可愛いとか素晴らしく可愛いとかいう、そういう、もしかしたらバカっていう名詞自体が形容詞だったり副詞だったり動詞だったり、いろんなそういう品詞を超えるような、品詞を超えた状態の説明になるわけなんですけど、その状態の説明には感覚が必要なんですよ。例えば
声のトーンだとか大きさ、あとはその人の喋ってる表情、醸し出す全てのもの、そういうあの温度、圧、波動、そういう見えるもの、見えないもの、全てがその言葉を中心に状況として存在し、そして相手の心に響くわけですよ。響くというか伝わる、共振するわけですよね。心は振動し合ってるんですよ。そういうのが嬉しいよとか幸せだよっていう振動があって、その振動が細胞のバイブレーションになって、細胞のバイブレーションが波動になって、波動というのは電波なので、自分のこの心が波動になって、体中の60兆の細胞に幸せだぞって波動を送るんですけど、これ溢れてる人は周りにも大きな影響を及ぼすんですよね。だから皆さんご存知の通り、あの心の、 あの幸せな人っていうか、楽しい心が喜んでる人の近くに行くと、ついつい共鳴して喜んでしまうし、目の前に怒ってる人が向かってくると自分も怒ってしまうし、悲しみも連鎖する。これがあの、心のウイルスが伝染していくみたいな感じですよね。心の波動が共振していくって感じですよね。そしてあの色が染まっていくって感じですよね。そういう風に影響を与えるし、影響を受けてるわけですよ。まあそれがあの分かりやすく言うと、物質的に言うとあの月だとか地球だとか、だから月と地球って離れてるように見えてるんですけど、あれ離れてないですからね。あの繋がってますから。なんでかって言ったら、あの繋がりがあるじゃないですか。法則はありますけど、ケプラーの法則に従ってA 字乗イコール B 字乗分の A3 乗イコール一定っていう、ケプラ、A3 乗分の P 字乗かな、とりあえずまあ分数は分からないで適当に定数を置くと、 A はあの P なんですよ。公転周期と質量とか、そういう引力とかは全部法則があるので、あの回り方がきちっとしてるわけですよ。だそれが分かるんで、それを研究していくと、例えば月の満ち引き、満ち欠けだとか満潮だとか、それを分からないと潮目が読めないですよね。要は引力自体は潮汐を起こしているので、潮汐を起こしているとそこの潮汐の中で流れがあるじゃないですか。僕はあのダイバーなんで、そのただまあサーファーもサーフィン波乗りもしていたんであれなんですけど、満潮干潮っていうのを毎日チェックして生きていましたから。で男性は海中とかそういう海関係、例えば潮関係、バイオリズムっていうのを見ながらそれでやっていくっていう考え方が多分それかもしれないですね、うん、そう。ただ女性は月経っていうのがあるので、女性には月経っていうものがありますから、あのそれでバロメーター、だけど月経と引力とかが関係してるかどうかはちょっと僕研究対象外だったんで、ちょっとこれ以上は踏み込めないんですけど、ただまだ自分を探していくって話に戻りますね。で自分を探して、自分を探して、自分を探していって、見つけたものは何かというものという何が分かるかということは、何が分かるかというと、ないんですよ、内側に何も。そのないというのがあるんですけど、ない中でも一応